こんにちは、ゆっくりレ夢ムです。今回はにゃんこ大戦争でちびごむ猫の倒し方です。もう倒している人は多いと思いますが一応出しております。一応、キャラに関しては全員30レベ以上で第3形態もいます。あらかじめそれ以上にしてから挑んでください。それでは本編へ行きます。最初はキョンシーでお金稼ぎをします。黒ゴリが出てきたらムートを出します。白を叩いたら、ウルフと壁キャラを出します。下のレア3体はムートとウルフがいなくなってから出してください。こういう時に出します。
倒したら、全キャラ出して城を破壊しましょう。これで終わりです。チャンネル登録よろしくお願いします。また次の動画で会いましょう。